おはよう。見てください。新しいパジャマです。あのね、毎日配信で朝やん。朝やるんですよ、みは。だからね、パジャマがさ、結構いるんよ。で、まあ、もともといるけどさ。うん。で、あの、買い出したんですけど、ママチョイスで今回はね、3着もママが買ってました。あのね、昨日届いたんですけど、めっちゃ可愛かった。まだこれは1着目でも全然違うで、系統が。これはなんかリボンでこんなテヤテヤで、なんかね、パジャマって感じのパジャマやけど、なんか次のパジャマはパジャマって感じやけど、こういうパジャマじゃないんですよ。だからちょっと楽しみにしてください。そう、昨日一日中ゴロゴロしてましたって。いいですね。いいな。今週土曜日仕事あるから、今週長いやって、頑張ってください。みは今日からまた学校です。頑張ります。まあでも、まだ言うて始まったばっかりやから、まだ何て言うんやろ、気持ち的には始まったばっかっていうので頑張れるけど、ちょっともうちょっと時間経ったらもう大変やろな。ほんまに。おはようございます。わかんないやつ、まだ見せてないって。はい、待っててください。待っててな。パジャマ何着持ってるって。なんかね、あの夏、あのね、アミさ、10月ぐらいで何着てたんやろ、いつも全然覚えてないけど、まあなんか冬のモコモコ系のパジャマが多くってね、なんか薄めの長袖とかがなかったんで、積もってなかったんですね。それが届いたので、はい、おパンチのパジャマもまだあるんでね。そう、おパンチのパジャマは今頼んでるけど、おパンチのパジャマはあれですね、いつやっけな、6月やっけな。それこそちいかわのもこもこのパジャマと一緒で3ヶ月ぐらいかな、待たないといけないんですよ、みんな。そう、なんかね、なんか予約した人からとかじゃないから。そうなんです。だから3ヶ月ぐらいまだ待ちますけど、半袖やから、まあその頃にはちょうど着れるぐらいかなって感じ。まあ今日まだ着たら寒いからね。で、まみ、昨日ね、半袖寝てるんですね。半袖、あ、一昨日か、一昨日の夜から昨日の朝にかけて半袖で寝たんですよ。そしたらむっちゃ起きた瞬間寒かったです。なんなら寒くて起きたんかなって感じですね。寒かった、ほんまに。そうなんです。昨日こんなん見てきたよ。あ、どうでしたか。最後びっくりしたよな。あと、おじいちゃんがあんなに、おじいちゃんが悪い人やったと思った、目は、最後。20日の子が当たる予定なので、1週間頑張りました。頑張ってください。楽しみにしてますね。ありがとう。新学期2週目ファイトな。今日が2週目です、始まって。2週間目ですね。今日友達できるかな。まあでも、もうさ、2週間突入したら友達できんくない？できるかな？なんか逆に喋る機会がなくなる気がするんですよ。逆に。ね。頑張ります。おはよう、おはよう。
なんかミュートになっててんけど、こわ、ごめんなさい。そほんで、なんだっけ、何だっけ、あ、そうそう、え、どこから聞こえてなかったですか。え、どこからや。あ、復活やってよかったけど、どこからや。え、どこやどこや。ツイッターあげますまでは聞こえてたんかな。全然分からへん。気にしとこう。なんで、なんでですか。約2分やって、やば、長すぎじゃない。ツイッター聞こえてないって。今日アミヤニヤのあのジャンレディがあって、その放送やから後でツイッターを上げますって言ったのと、一回ね、アミはそのあやぴょんさんとやよいさんと一緒にジャンレディをやらせてもらったことがあるんですけど、あのまあその時は初めてのラジオってのもあったけど、やっぱりあのね、普段から喋ってるあやみちゃんとやったら、なんて言うんやろ、むっちゃ喋りましたね。だから聞いてくださいっていうのをずっと一人で言ってたんや。悲しい。やばない、2分って長すぎじゃない。ごめんなさい、120秒間も出しちゃったね。チャンネルたち楽しみにしてねてお願いします。待っててね。月曜日は初めてかなって。そうですね、分かれへん。スピーカー壊れたかと電源入れ直した。ごめんなさい、ありがとう。いそいさん、新記録やってな。1分ぐらいかも。1分でも長いよな。でもごめんなさい、1分でも長すぎやろ。だって1分か、さ、過去最多じゃない。だいたいいつもさ、わからん、自分の感覚的には30秒ぐらいにはもう戻ってるって思ってるから。レンちゃんのジャンレディお便り3通も採用されたよ。すごい、3通ってすごいな。すごい、すごいですね。おはようございます。ジャンレディまでに帰れるように応援お願いしますって。じゃあちょっとカメハメハでも久しぶりに送っときますね。ズズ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 ズ、カメハメハー。どうですか、多分入ったです。これはいける、これは頑張ってくださいね。ふみたん、目覚ましで普段起きんのやって。そうですね、目覚ましやな。なんかみは心配性なんですよ、むっちゃ。だからあの起きるために10個ぐらい、2分間隔で10個ぐらい、1分間隔とか2分間隔で10個ぐらいアラームかけてるんですけど、だいたい1個目で起きるからめっちゃうるさい。全部ね、起きた時に消そうと思うんですけど、うるさい。そう、結構うるさめですね。だからで、それを消すやん、全部その場で起きた時に。であとまあ時間見て5分ならいけるかなとか思って、んー、ちょっとだけゴロゴロしたら気づいたら寝てるんですよ。ほんで寝坊、無事。でもアミは間に合わない、寝坊はしないから。でも自分がゆったり用意ができなくなるから嫌なんですよ。そうだからね、早く起きるのは大事ですよ、ほんまに。なんかね、早起き大事。めっちゃ眠たい、今日眠たいわ。おはようございます、おはよう。負けて仕事終わりの気分で頑張ってください、頑張ってください。やばい、この配信に間に合うように起きてるだけで偉い、だけで偉いだと。ありがとう。最終的にママダンが起こしてくれるからいいよねって。まあ確かにな。だけど起こしてくれるけど、でもさ、ママが起こす時間ってさ、ゆったりできひん時間なの、アミが。だからアミは
ゆったり、朝はゆったりしたいな。朝は焦りたくないから、実家に追われたくない朝は。だからね、いつも6時に起きてます。前までは6時に起きるために5時50とかから50、51、52、53、55、56、57、58、59、60ってかけてたけど、まあ最近は6時からアラームかけるぐらいだから、まあ6時10分ぐらいですね、いつも起きるの。いつも6時10に起き上がってます。6時に起きた日も6時7に起きた日も、一回6時10まではベッドでゆっくりしたいんですよ。そうだから、そうですね、そんな感じ。最終日、あ、開催というわ、頑張ってください。あ、待って、あ、ごめんなさい、ありがとう。いってらっしゃい、頑張ってください。自分はもう5分間隔で目覚ましかけてるけど、それでも寝落ちしたことが何回もある。やっぱりそうですよね。ねえ、朝めっちゃ焦ってるやつ。わあ、アミはね、朝ね、焦るとね、忘れ物が多いんですよ。そうそう、なんで53から55なんて、54、なんか4っていう数字が大嫌いなんですよ、アミ。あとでも基本1分間隔で書けなくて、あの50、52、55、57、59、60、なんか変やな、変やと思うけど、まあなんか変な感じで書けてます。なんか全部星マークになってしまう。え、そうなんですよ、夜もね、なんかね、めっちゃ星っていうか、なんか言葉厳しいんですよすぐ星になっちゃうからな。大事なところがしかも星になんねん。だからね、あのダメあのひらがなで書くのが一番いいかもしれん。目覚ましかけんでも起きれる派ですって、すごい、すごいな、さすがや仕事遅れたらあかんから、一回できっと起きないとやばい。確かに一回で起きるのは大事ですよね。5時45に目覚ましかけてます。今日は少し寝すぎましたって、早っ、すごいなみんなすごい。あ、モソちゃん、はじめまして。ここのハートが白い方は押してピンクのハートにしてください。お願いしますお願いします。分かった、アミが読めるようにひらがなにするってありがとうございます。ルームズなら星にならなくていいよねが質問しな、ほんまにな、ルームズは星がないもんな。確かに、何の数字が好きって、アミは1と7が好きです。まず1はなんか、まあ、一番やな感じで良さそうやん。7はラッキーセブンやな。だからまあ誕生日も7月1なので、まあ、ちょうどぴったりかなという感じですね。めっちゃ好きです、誕生日の数字。135が好きです。確かにいいですよね。アイも135好き。アイは奇数が好きです。奇数と2が好きです。なんかはいでもうまく字を書けるのはアイ6なんですよ。6はむっちゃ、ほんまにむっちゃ字がうまく書けるんですよ、アイ。そろそろホワイトボードが汚くなってきましたよ。ちょっと一回、ちょっといつもねあれで拭いてるからさ、ティッシュで拭きます。 OK。 じゃあ今からちゃんしもさん絵描きたいと思います。じゃあ Y も一度の好きなので、ありがとうございます。嬉しいですね。一ってバットみたいな形だしねって。確かに確かにね。目覚まし代わりに時間になると部屋の電気がつくにで、すごっ、うん、すごいな。どうやって、え、そんな設定できるのがまずすごいですよね。アミできひんもんね、すごいな。ね、誕生日っていいよねな。アミはね、あと誕生日まで2ヶ月ちょっとだけです。え、やば、もう14歳やって。変わったばっかりのにさ、中学2年生に
え、中1学1年生14歳とか言ったらどうしよう、ほんまに誕生日までに中2になれないとですね。あみちゃんの誕生日暗証番号言いせるよ。あ、ありがとうありがとうございます。嬉しいな、それは。0701ですか聞いたらあかんな、暗証番号じゃなくなっちゃうな。ね、あ、茶島さん、カメハメハウザミナでお願いしますって。オッケー。一桁の数がほぼ好きなみたいな。そうだね。だからでも100とかでもいいで、100でもいいけど、まあアミは一桁が好きです。あ、でも10とかも好きです。でも10好きやけど17は好きじゃないかな。7は27と7だけがいい。あ、57も好きです、アミ。57はセレクションの時の番号です。あとはでも17は好きじゃないからね、あみ。7好きやけどなあ、71はって、71は好きじゃない。701ならいいんですよ。なんでやろ、分からんけど、なんかそういうのがありますね。できました。ちょっとあとはカメハメハを打ちます。ちょっとね、青色っていうかさ、ね、色がないから赤で描きますね。待ってください。ダダダダーン、ダーン、ボボボボーン、はぁ、なんかさ、火が出てるみたいになってるんですけど、赤強そうやんな。でも確かに、ドドドドー、こんな感じ。じゃあ17って座席番号みたいな書いてなかったっけって。あ、でもまあなんか7の中で好きな数字はって聞かれたら7と27と57が好きやけど、まあでもでも、あの、別に17も結構好きです。1入ってるから。まあ71も好きやけど、71より701の方がしっくりくるかな、みたいな感じです。火遊びしててあかんで。じゃあ、はい、チーズ。あ、こうしとくわ。パカパカに。うまです、これ。はい、チーズ。ありがとうございます。ありがとう。かわいい BGM があって、これはね、お兄ちゃんの目覚しです。お兄ちゃんもさすがにもう起きてるけど、なんかスマホのアラームの一覧を消してないから鳴るんですよ。それでは読みたいと思います。13位マキマキちゃん、ありがとうございます。12位りょうじさん、ありがとうございます。11位ジョエルさん、ありがとうございます。10位カニさん、ありがとうございます。9位鉄メガネさん、ありがとうございます。8位てっちゃん、ありがとうございます。7位日高浩二さん、ありがとうございます。6位ムーチョさん、ありがとうございます。5位コスモライトさん、ありがとうございます。4位オウミさん、ありがとうございます。3位ベリマヨさん、ありがとうございます。2位コニタン、ありがとうございます。そして1位はドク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 ドルドゥン、チャンシモさんでした。ありがとうございました。皆さん本当にありがとうございました。じゃあね、また1週間が始まっちゃったんですけど、一緒に頑張りましょう。これ、あ、じゃあ、皆さんが頑張れるように最後カメハメハを打ちます。カメハメハー、ドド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 ン。これでもう一日中頑張れますね。今週も頑張ろうね、頑張ろうね。あのね、後でツイッターが上がるはずなので、ちょっとその上がったやつ見てください。動画です、よろしくお願いします。じゃあ終わりますね。皆さんありがとうございました。じゃあまた明日ね。せーの、チャンシモさん、ありがとう。じゃあまた明日会おうね。いた、いた、いた、バイバイ、ありがとうございました。バイバーイ。